おっと待ちなさい。君、今の聞いちゃったのかな？よーく見ると、君も可愛いね。やめなさいよ、この変態教師。その子を話しなさい。本当に一体何を考えてるんですか？僕は今日で教師を辞める覚悟だ。さあ、話してほしければ楓さん、わかってるでしょ？どうしたらいいか。このゲスが、わかりました。生徒指導室、私が行けばいいんですよね。そうそう、いい子だ。君は邪魔だね。